お互いの両親に婚約を考えている紹介した彼の母は、何でもいいじゃん、いいじゃん。で押し通す人。外食予定があり、そろそろ予約の時間なのに、テレビの前から動かない。いいじゃん、いいじゃん。こっちは客なんだから待たせておけば。人の皿に箸を突っ込む。それも、ドピンクの口紅べったりの箸で。いいじゃん、いいじゃん。いろんな味を楽しみたいの。メーカーが知りたいと言って、公衆の面前で、私の服をめくろうとする。いいじゃん、いいじゃん。お母さんだっておしゃれしたいのを。まあこんなのは序の口。こちらが無視しても着れないし、拗ねたりはしないけど、ニタニタしながら。自分の要求が通るまで、いいじゃん、いいじゃん。を繰り返す。言われた方が諦めて、うんざりして折れるか、彼父や彼が本気で怒って、怒鳴りつけるまでやめない。怒鳴りつけても、何、向きになってんの？とまるで他人事。いいじゃん、いいじゃん。で、常識、非常識の枠をもぶっ飛ばす勢い。これは、不良物件かも。でも、彼も防波堤にはなってる人。悩んでいる時に、彼両親と彼と私での旅行計画が持ち上がった。たとえ彼母が良い人でも無理。と婚約自体に悩んでいたこともあって、私は断固拒否。彼も、そうだよなぁと両親に断るも彼母は、いいじゃん、いいじゃん。って話にならない。私の方も実母に相談してみると、なんと言ってくればいいじゃん。お前もいいじゃん教の信者か。と切れる私に実母は、旅行では普段と違う人格が出るし、その人格は本性に近い。彼自身と両親の本性を見極めるチャンスだと思いなさい。と、一応、婚約と言っても、いずれそうなる予定と言っただけで、結納はまだ。この旅行が結婚から引き返す命綱になるかもしれないし、結婚への最後の一押しになるかもしれない。それはお母さんにはわからない。妥協も遠慮もしない自分の要望を、彼らがどこまで飲んでくれるか、試してごらん。この実母の力強い言葉で決心し、彼に旅行に行くと伝えた。ただし、部屋は、彼両親とは絶対に別であること。二日目からは、私たちと彼両親は別行動。私たちの部屋は露天付き個室であること。彼母と大浴場は絶対に避けたかった。彼は、心よく条件を飲んでくれて、旅館を手配。私も、電話で予約を確認した。旅行当日、ちょっと有名な神社に観光に行くと、ちょうどお宮参りに遭遇。かわいいなぁ、幸せそうだなぁと、参道で写真を撮る家族を遠巻きに見ていたら、彼母、あらかわいい。私も抱っこして、写真撮ろうっと。と言い出した。彼も彼父も何を言い出す。恥ずかしい。そんなことできるわけないだろ。と、止めるが、いいじゃん、いいじゃん。縁起物だし。ほら赤ちゃん。と、彼や彼父を振り払い、ずんずん近づいていく。そこで、私は、うんざりして奴らから離れたのだけど、仲間に思われたくない。結局、彼が、本気で腕を引っ張って止めたのと、騒ぎに気がついた若いママが、パパに、耳打ち、きっと怖い顔で、こちらを睨んでる間に、ママとおばあちゃん逃走。ほら、来い。みたいな感じで乱暴に連行されてきた、彼母と鬼の形相の彼を見て、こっち来んなよと思いつつ、やっぱり、将来が不安になった私。昼食時、拒否ってもいいじゃん、いいじゃん。と、箸を伸ばしてくる彼母。私の希望した観光場所、いいじゃん、いいじゃん。また来れば、でスルーする彼母。面白くなかったから、配管料を返してもらってくるわ、後の彼母の言葉に。寺の前で、大揉めに揉める彼一家。無理やり、引きずられて、車に押し込まれると。いいじゃん、いいじゃん。お母さんつまんなかったんだもん。ねえ。
私に同意を求める彼母。もう正直トランクにでも詰めとけよ。と思った。その他にもいいじゃん、いいじゃん。連発されてイライラ。トイレで見た鏡の中の自分の顔が、せいせい半夜一歩手前の能面、そっくりで唖然とした。旅館に着いて、やっと彼母から逃れ、中井さんがいなくなってやっと一息。と思ったら彼母ノックと同時に飛び上がら、ドスドスと乱入。あら、こっちの部屋の方がいいじゃない。なに露天風呂付きなの？ちょうどいいわ。お母さんこっちがいい。こっちにするね。おとうーさーん。こっちの返事も待たずに部屋を出て行った彼母。もう限界、勘弁ならん。ここでお母さんを阻止できるかどうかで全てが決まるから。あんたの息子として、男として、婚約者として、夫として、父としての全てが。彼はびくっと、私を見て、次の瞬間、惹かれたように入り口まですっ飛んでいき、ボストンバッグ持ってのこのこ現れた彼母をディフェンス。いいじゃん、いいじゃん。ダメ。そっちは、部屋風呂いらないって言ってただろ。いいじゃん、いいじゃん。お母さん気に入っちゃったんだもん。とにかくダメ。彼も頑張ってたんだけど。いいじゃん、いいじゃん。家族旅行なんて、これで最後なのかもしれないし。と彼母が言った途端、彼が私をちらりと振り返った。こんなこと言われたら仕方ないよね。俺、頑張ったよね。我慢してくれるよね。振り返った顔がそう言っていた。彼母を押し止める彼の腕がふっとたるんで、彼母がするりと入り込んできた瞬間、私は入り口に突進して、彼の背中に893キック。彼母のボストン奪って廊下に全力投擲。チャック開いてて中身散乱。彼母の胸ぐら掴んでつま先立ちにさせ、後ろ向きのまま廊下まで連行。背中蹴られて顔からいった彼の上に彼母を突き飛ばし、扉しパン。鍵ガチャ。フロントに電話して玄関までタクシー要請した。タクシーが来たという連絡が来るまで、座ってお茶飲んでお菓子食ってた。本当に腹が立って腹が立って、あの彼母のニタニタ顔と情けない彼の顔。扉前で、ひすられはしなかったけど、彼が、遠慮がちに小さなノックを繰り返して、開けてよ、ちょっと話し合おうよと言ってたけど無視。だっていいじゃん、いいじゃん。も赤の他人相手ならなりふり構わず止める。時に暴力も辞さない。腕をつかむ、強く引っ張る、大声で怒鳴る程度だけど。でも私、嫁候補相手のいいじゃん、いいじゃんは強く止めないのが分かったんだもん。我慢してね。許してね。いいよね。って、何それ、馬鹿にしないで。フロントから連絡があり、荷物持って扉開けると、彼がほっとした顔の後、怒った顔で、話し合う必要があるな。とか格好をつけてんの、ほんとバカ。話なんて何もないけど。あんたとは終わりました。今後、婚約も交際もありえません。ということで、家族旅行に赤の他人の私がいるのはおかしいので、さようなら。エレベーターホールで彼父に遭遇したので、浴衣姿でビール買ってた。ついて、すぐ風呂を行ってて騒ぎを知らないらしい。交際も婚約も白紙に戻します。原因は、あなたの妻の行動と止められないあなたと息子さんです。と告げて、追いかけてきた彼に、どういうことだ。と、彼父が詰め寄って足止めしてる間に帰ってきた。エピローグ。駅のホームで実母に電話すると、すぐかけ直すから、ちょっと待っているように言われ。折り返しかかってきた電話で、A 駅で降りたら、K 旅館のバスが迎えに来てるはずだから。そこでのんびりしてから、帰ってきなさい。お金は払っておくから。と言われて、初めて声を出して泣いた。
軽旅館は小さかったけど、めちゃくちゃ暖かい旅館だった。彼から実家に連絡があったらしいけど、実際に実家に来たのは旅行を満喫してから。と思われる2泊3日から、さらに後の翌々日。その時は私も在宅だったけど、応対したのは実母で。彼が何を言ってもいいじゃん、いいじゃん。娘はもうやり直す気がないんだから。と、しばらく復縁を求めるメールや、電話が彼や彼母から来てたけど、実家に彼から電話が来た時に、彼父に代わってもらい、私も電話を母に代わって、実母から彼父に辞めさせるように言ったら、その日からすぐ止まった。本当に母は偉大だと思った。母の旅行のアドバイスのおかげで、エネに引っかからなくて済みました。今度の連休で、その計旅館に両親連れて親孝行に行ってきます。